なんか最近買ったもんとかある？最近、うん、めっちゃ人におすすめするんだけど。何？ベルギーワッフル。何？知ってる？ワッフル？いろんなコンビニ売ってんだけど、うん、ベルギーワッフルが今えぐい。えぐいの。何？着方やばい。着方えぐいこう。え、そのローレンの中でこうとかじゃない。そのじゃ世間的に。世間的に？こうとかじゃない。うん。こう。こうやばい。本当に、ね、聞いたことないんだけど。ジャグラーの6ぐらい。あ、本当に？ジャグラーの6ぐらい来てる。結構ジャグレーしてんねそれ、うん、この角度だからみんな買ってみてほしい。プロポーズの時にキスしてくれってことだよね。いや、僕たちは見守ってよ。おい、逃げんな。おい、プロポーズ捧げてほしいと思う。カエデさんに結婚しよう。ワンフリーク始まりましたが、はい、この番組は倉庫の秘密基地で毎回ゲストをお呼びして新作ムヌヌヌヌヌ番組です、はい、ということで、ね、本日もねゲストが来ているらしいんですけど、OK テイクなんだこれこれいけんだじゃあ何でもいけるわ、うん、何でもいけるわこの番組は。ゲスト来てるね、今回もね。どこにいるんだろう。どこにいるんですか。どこだろうな、なんか周り、あー、これどうする、どうしようね。このパターンどうする？今日はどこに行くの？今日は友達。これで来たわけじゃないよね、さすがにね。カエデさんのお友達？ビビってるやん。ビビってますやん、女子的な人。はい、どうも、ナレーションパートのアルサンラです。今日のゲストはこの二人。先に言っとくけど、二次三次 GTA の前の収録です。つまり、いろんなことが起きる前ですね。今日はカエデさんのお友達を紹介してもらうって言われてきました。スオサンゴです、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。自己紹介がお上手。お隣は、なんだ、あ、今日は今日は今日は、え、暇な人やん、ただえ、どんな暇だったん、それやることなさすぎて。今日は友達に会いに来ました。あ、よかった、友達っていう認識だったんだ。友達なんだ。え、でも友達じゃないかも。友達じゃないってどういうこと？ちょっと気になってて。え、あ、そうです。サンゴちゃん聞いていいの？あ、あれ？か、カエデ先輩とね、ローレンといえばなんか、まあ、ね、スタジオやって。ちょ、スタジオみんないるって。スタッフもいるって。俺カエデそういうの嫌がるからやめて。カエデって呼ばれてんだ。あの、そういうのも多分ちょっとアプローチできるね、遊びをやっていこうかなとも思うんですけども、今我慢してもらって、はい、まずはいつものコーナーに行きましょう。確かに。まずはこちら、5秒で答えましょう、はい、友達の友達も楽しみなんじゃない、こういう遊びコーナーみたいな。5秒の友達の友達って呼ばれてるんだねじゃあローレンさんから友達の友達って呼ばれてるんだ。じゃあ共演ありますよね、お二人は。あります、あります。一応ね、最初の方にちょっとだけ喋ったんです。まだ友達じゃないか、友達の友達。え、でも恋人の友達は紹介、あ、深く掘るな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 。このコーナーはゲストの二人のどちらかにお題を出していただき、5秒以内で必ず答えてもらいます。どっちが当たるかはランダムですので、答える準備はしっかりしておいてくださいね。はい、ということで、そしたら今日は楓先輩への質問を、じゃローレン、その話し方やめて。あ、そのなんか触れちゃいけないのかなみたいな。触れていいんだ、じゃ堂々としろよ。あ、分かった、じゃあね、じゃあバナチが、サンゴ先輩にね、そういう関係は堂々とするべきだよね。そういう関係ではないんだけどね。ということで、早速やっていこうと思います。はい、はい、やっていこう。最近見た変な夢は、ネズミがいっぱい出てきてんごを食べる夢。座右の銘は、当たり前の反対はありがとう。な、深っ。得意なゲームはない。ない。得意なゲームなんかこの世にはない。 TRPG でしょ。自分を動物に例えると何？猫ちゃん言うと思ったな。にゃん。朝起きて最初にやることは、ローレンに電話。今朝もありがとう、ほんまに。夜寝る前にやることは、夜寝る前にやる、ポケモンスリープやってます。楓さんに聞いてます。でもその時楓さんはローレンさんと電話してんだ。え、休日は何してる？いつもローレンの配信見て、まだ終わらないかなって待ってる。公式番組でやっちゃいけないことは、他の人の発言を取ること。あ、なんかあった、なんかあったんだろうな。俺に一言、え、本当に私のこと好きでいてくれてるか不安だよ。いやいや、ガチなやつ。いや、ガチで言いそうなやつ、そういうやつが。
確かに中学生じゃいちゃまずいな、ね、ちょっとこれ、うん、よくないと思うぞ、俺ほんとそういうの。今日のデロンさん、ずっとこのモードだから覚悟してね。さて、今回こちらのゲームを行います。たった今考えたプロポーズを君に捧ぐよ。まあでも、まあでも俺と楓からしたら日常か。うん、別にこれは日常けど通話ばっかだからさ。まあ確かに顔見て話せるって特別な感じなのかも。もっと好きになっちゃうかもね。あ、だからルール説明からいきましょう。ルールはとっても簡単です。配られた手札を自由に組み合わせて素敵なプロポーズの言葉を作り、愛の告白をします。ちょっとやばいな、ちょっとやばいな。中学生でしょ。まあ中学生はそんなん別に、こんなん別にね。だってさ、ガチの人たちのやつ聞けるんでしょ。やばーやばいやばい、もう学校で絶対話そう。恋愛とか分かるんだ中学生。ちょっとぐらい分かるよ。おばけさん、ちょっとぐらい分かるけど、でも確かに演技力重要だしね。多分このゲームは演技上手だから、うん、そういう演劇同好会でしょ。このゲームはね、重要ですから演技力もね。でもやっぱ、はい、心が一番大事だから、その面をやっぱ今日は二人に勉強させてもらう。ちょっと今日みんなテンションおかしいよ。僕の方でルールを説明するしかないね。こちらのゲーム、本来のルールでは親を決めてプロポーズの言葉をみんなで捧げて、親が一番良かった人を選ぶのですが、今回は番組オリジナルルールとして4人それぞれがカメラに向かってプロポーズをします。最後に誰のプロポーズが良かったか投票、一番票を集めた人が勝利。勝った人にはおまけでもう一回プロポーズする権利をあげちゃおうかな。ということでね、まず早速ね、基本セットでね、遊んでいこうと思います。遊びじゃねえから、うん、不安だわ本当に。ガチだから怖いよ本当に。はい、まず基本セットをプレイしていくんですけども、じゃ皆さんに共通カードをまず6枚配らせていただきます。はい、はい、ね、6枚そうあるんですけど、これは、うんうん、裏表使えるんだ。はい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 、本当だ。なるほどなるほど、はい、いろいろ書いてますね。はいはい、めっちゃ書いてあるよ。もうこれだけでもいけるけど ね。でまあ次に単語カードも6枚配っていきます。単語、はい、ここがだからランダムなのかな。そうなんですね、人によって違うんだよね。はいはいはい、何かな、読んじゃダメなんですね。そうです、内緒にしててください。カードは重ねて文字を消したりするのも OK。 それじゃあシンキングタイムスタート。これって全部組み合わせなくても大丈夫なはずなんで、うん、はい、使いたいものだけピックアップしてプロポーズを作ってください。そう、 OK です。こことここがプロポーズをするから、んごちゃんはあんまりプロポーズしちゃいけない。カメラによ、カメラによ、カメラによ、そもそも。いや大丈夫大丈夫、分かってるから、もう失敗しないから。うわ一番嫌なタイプだ。もう聞いてくれないタイプの話。逆にこのいろんな言葉の中で一番濃いから遠い言葉を作るって、なんて難しいゲームをやってるんだ。逃げてない、ちょっと待って、はい、びっくりしたびっくり、俺らを隠れ蓑にして逃げてるけど一人大丈夫この逃げ。シンキングタイム終了。まずはサンゴちゃんから。逃げないで、熱いセリフお願いね。でもさっき言ってた通りだから、ゴはいろんなところに気を使ってリスナーさんに伝えたいことを伝えるっていう点でこの絵考えたんだから、別にプロポーズ。一番いい保険入ってんな。一番いい保険入ってんな。今からでも入れる保険はあります。じゃあサンゴ先輩、プロポーズお願いします。うん、リスナーのみんなへ、僕は僕を大切にします。結婚してください。僕は僕を大切にするよ。大切もやだな、やだな。結婚してください。イントネーションもやだな、なんか。しかもこれあれっすよ、初期デッキで組んでますからね。ちょっとこれちょっと強いんじゃないかね。強くない強くない強くない、しかも一言やってないからそれ。これだいぶいい役だと思う。え、カエルさんもっと自信あるんだ。じゃあるよ。おい、どう、カエル先輩のプロポーズ行ってみます。やっちゃいますか。続いてはデロンさんのプロポーズ。いろんな意味でドキドキするね。頼みますよ。僕は笑いながら君に世界一愛してるの呪文をかけてあげるよ。いや、手札強っ。え、すごい、そんな、
いや手札強ない。あ、ポーズだ。すごい。うまいな。これ上手だ。いやー、まあ、これ受けてどうなのかっていうのも気になるけど、どっち先にやるんですか。この流れでどっち先にやるんだ。この流れ的にはじゃあ一番いいポジションいんな。ローレン、覚悟を決めろ。恥を捨てて最高のプロポーズやっちゃえ。変かな。僕は君を愛してる。悲しみなんて気にしなくていいのさ。高ぶる君にキス。結婚してください。どうよ。ときめいた。いや、棒読みえぐ。さっきのとは思えんな。さっきの告白のセリフ読んでた人とは思えんな。すごい、本当にすごい。めっちゃ多いね。1,2,3,4,5,6,7,8,9 9枚ですね。すごい。すごい。なんで冒頭最初からさ、その、はい、変かなって始まる。いや、おもろいかなと思って。おもろいかなと思って。プロポーズやっぱおもろさ大事。あの、うん、企画なんで。ああ、真面目真面目真面目。なるほど。で、高ぶる君にキス。君にキス、高ぶる君にキスなんだ。そう、いやね、うん、札がもうなかった。でもまあプロポーズの時にキスしてくれってことだよね。まあまあまあそうなるのかな。まあだからそう、だからカメラ2ではあるけどね、これは一応そうカメラ2では、ね、うんうん、デロンさんの暴走が止まらない。二十歳の素敵なプロポーズでこの空気を断ち切って。僕はどんなに辛くても君を大切にするよ。僕といてほしい。赤ちゃんになってくれないか。結婚しよう。いっぱい使ったよ。これどう？怖い。生まれ直しはやばいかも。うん、赤ちゃんまでは良かったね。え、赤ちゃんより前に。赤ちゃんは含めずに赤ちゃんまでは良かった。うん、あ、本当ですか？だから紐なんだよね。だから紐になっ、紐でいけんだよね。あ、よかった。なんかすごい怖い話してんのかと思った。産み直すみたいな話してんの。母性エグい人でしょ。そうそうそう、母性エグい人のプロポーズでしょ、これ。それでは誰のプロポーズが最も胸に刺さったか、せーので指さしますよ。これはもう、うん、ね、ますよ、はい、せーの、はい。お、これわかんないということで、カエル先輩がキュンです。はい、サンゴ先輩がローレンさんが面白いと思った。面白い。あ、でもありがとうありがとうありがとう。で、友達はカエル先輩で、それもカエル先輩。あ、なるほどなるほどなるほど。あ、でもキュン、でもキュンだから191票の、うん、まあ、じゃあ延長戦。延長戦じゃない、これ、ね、あのサドテスじゃない。いいね、サドテスしてほしい。そしたらカエル先輩とローレン、いやいや、二人も参加しよう。いや、僕たちが見守せよ。おい、逃げんな。おい、二人のラブラブじゃないです。中学生のんごちゃんはこんなに見たいなっておっしゃっておりますので、ゲストの方もね。じゃあここでですよ、ちょっとプロポーズの雰囲気をガラッと変える拡張パックっていうのでサドンデス行っていただきました。はい、リアルや。サンゴ先輩、サンゴ先輩、はい、これめちゃくちゃいろいろあるんですよ。おじゃら、何、黄色とか紫とか。いや、プロモーションやな。めっちゃプロモーションやな。ラバーズピンク、このラバーズピンクってなんとよりそうラブラブな雰囲気。絶対これ使うのがいいって。これさ、バトルで決勝戦じゃんこれ、うん、だからさ、違うやつでバトルしたい。異種格闘技戦したい。あ、なるほど、確かに。じゃあちょっと見てみよう。ラバーズピンクだと、うんうん、聞かせてくれとか聞かせてくれ、ヘアルックとか。あー、かわいい。王道を行くみたいな。あ、おならもある。おなら入ってるよ、このバッグ。おなら。ストーカーブラックは、まあちょっと読んでみてよ。すごい、純粋に、あ、とか、バカだよねとか、あ、買ってあげるよとか、そういうのこれ使いやすそうかも、ね、じゃあ俺それがいいな。エローレンのラブラブサドンです。結局ローレンはストーカーブラック、デローンさんはウェイウェイゴールドでパリピになります。それではシンキングタイムスタート。本当になんかプロポーズのゲームをしてると思えないですね、これね、この空気感。でも、うん、2人は愛し合ってるんだもんね。あ、ま、うらしいのかな、ね、ま、そんな雰囲気がね、ありますよね。うん、わかる。
返してほしい。二人の口から返してほしいな。公式番組だしさ、やっぱここで正々堂々当たっていきたいもんね。この番組だって始まったばっかりだし。それが怖いんだよ。二十歳、番組レギュラーって大変だね。さて、本気のプロポーズが完成したので、先行のデイローンさんから見ていきましょう。風先輩、よし、お願いします。怖え君が僕に触れるとやば感じるんだ。僕だけ愛してよ。結婚しよう。ふざけてるやん。すごいんだよ、カエルさんのカード見て。すっごい組み合わせてんの。あ、確かに。こまごまね。すごい、こい、これはちょっと技ですね。技巧なんですよ。よだけ使ったの、これうまいな。よだけ使ったんだ。そう、本当はよりだったのをようで隠してるっていうのは、これはなかなかテクニカルな技ですよ。これはね、テクニックです。ゲーム性としてもテクニックです。すごいですね。じゃあ対するローレン行ってみますか。じゃあ、じゃあ行きます。はい、はい、ストーカーブラックを選んだローレンのプロポーズ、はい、お願いします。僕ってバカみたいだろ。一生面倒見るよ。嘘じゃない。僕は君を逃がさない。いつも見てるよ。未来、結婚しよう。今違う女の名前でさ。そうだよ。好きだよ未来。誰、未来。いつも見てるよ未来。未来なんだ。ありがとう。結婚しよう。未来なんだ。未来。カエルさんかわいそうだぞ、女のカエルさん。未来を見てるよとかにしてほしかったな。やば、まず。頼む頼む、パタチ頼む、パタチ頼む。ゲリラ戦になったので、一応じゃあ、ジャッジしましょう、我々でね。じゃあ、はい。し直してほしいな。し直してほしいな。やっぱ、ここはさ、はい、ちゃんと気持ちをぶつけてほしいって思うんだ。何言ってんの、うん、かわいそうだよ。このガキは、このガキは何言ってる。そうだよな。同期としてそこは、ちゃんと。おい、何を言ってんだ、こいつ。わかった。勝者。やばい、忖度って意味だな、これ。ローレン、おめでとう。いや、でも忖度 TV や。これは改めてちゃんと台本にもある通りプロポーズ捧げてほしいと思う。カエデさんに趣旨変わってんだよ。ちゃんとしてよ。そう、分かった分かった分かったよ。もうここまで来たら腹くくれ、ローレン。デロンさんが納得するプロポーズ、それではどうぞ。か、で、かわいい。いや、なんでその空気になるの。いや、なんでだろ。なんでさ、プロポーズしよう、ちゃんと。結婚しよう。おー、すごい、やっぱストレートで。これ見て、これ見て、最後。見たい。何と何組み合わせた。我もがじゃなくて、かとは読まないから。これで無理やりがすごい。これでかです。我っていう字に、永遠の A っていう字に無理やりにでもつなげたくなるほどだったんだって。あー、もうかえでという単語を入れたかったんだね、ローレンはね。機嫌直った、はい、あ、何やった。薬指。ということでね。あ、阻まれた。うわ、阻まれた。いい、ここはさ、もうプライベートな空間じゃないですか。これ、ね、今さ、映さない方がいいよね。散々やらせといて。カエルさん、帰ろ。え、でもまだ。サンゴ先輩、また遊びに来てくださいね。あ、カエル先輩も遊びに来てくださいね。はい、もうお友達なんで。今日ここじゃないよ。ここじゃない。やっぱり、うん、そういうのってちゃんとさ、夜景の見えるレストランとかでやってもらうやつだから。イルミネーション見たいよね。ローレンさんにもう予約してるって言ってた。バラも欲しいんだ。あ、そうそう、バラ100本だってさ。さ、意外とその強欲なのやで。強欲なのやで。これからもカエルさんのことよろしくお願いします。ありがとうございました。バイバイ、バイバイ、さてさん、よろしくお願いします、ね、はいはい、何かお願いされた。 LINE してね。 LINE? 知らない。 LINE を軽い気持ちでゲストとゲームを選んだスタッフ、正直反省してるってさ。一応言っとくけど、みんな真に受けんなよ。いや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 、非常に凝ったサインがありますね、こちらに。ありますね。新たに増えましたね。めっちゃ手込んでるけど。ね、
すみません、ありがとうございます。終わってまでね、なんか、はい、サインまでいただいちゃって。今回のロックオンフリークいかがでしたでしょうか、はい、ねえ、うん、いや、めちゃめちゃ面白かった。面白くしてもらってね、本当に。そうですね、ボードゲームってなんか普段なんかやる機会あんまりなかったから。ないね、うん、うん、ちょっと面白い。ああいうの楽しいね、普通に。でもなんか考えるのいいよね、やっぱ、うん、なんか普通に俺ゲーム楽しくて、うん、なんか本当にいい、なんかおもろいのできないかなと思って、うん、そっちにめっちゃ集中しちゃったもん。でも正直未来はおもろかった、うん、あれがオチだったんだけど、俺の中でやばいと思って、やばい、さらに来たと思って、さらに来たからね、渾身の替えで。いや、でも非常に楽しかったです。はい、ありがとうございました、はい、ということでね、次回もあらゆる遊びを全力でやり尽くしますので、はい、次回もお楽しみに。はい、ありがとう、お楽しみに。